ライフサイエンス統合データベースセンターの山本康則です。本日はパブメドをフル活用して論文執筆を効率化するという題名で、去年9月に行ったアジャックスオンラインの時はこのパブメドの紹介のほかにライフサイエンス統合データベースセンターから提供している文献関係のサービスもいくつか紹介しましたけれども、本日は特にこのパブメドの使い方に特化した形で100分間たっぷりとお届けしたいなと思っております。よろしくお願いいたします。はい、それでは最初に文献情報ですね。そもそも文献情報とは何だろうというところで少し確認できればと思ってます。で、文献情報ですけれども、皆さん研究されていて、研究である程度まとまった成果が出た場合は論文を執筆して、でそれをジャーナルに投稿して、でそれが発表されます。でそれがパブメドという、世界で最も広く使われているライフサイエンス分野の文献データベースですけれども、そこにアブストラクト、タイトル、著者名などが収納されて、でそれが皆さん検索できるような形で提供されますよね。で今度検索できるようになると、また他の研究者がそのパブメドを利用して、でその検索結果を見て、でそこからヒントを得たり新しい仮説を立てたりということを行って、でその結果がまた論文という形で発表されて、でこのパブメドというデータベースに入るってい う、こうぐるぐる回るサイクルが行われてますよね。なのでいかにその論文を効率よく自分がこれから研究する対象にしたりですとか、何かサーベイしたりしたいときに欲しい論文情報を的確に取得するということは非常に大事なことになってくると思いますの で本日はそのいかに自分が欲しい論文の情報を取得できるかということを PubMed というツール、データベースの検索エンジンを提供しながら、ご紹介しながら説明できればと思っています。最初に、PubMed がサービスとして始まったのが1997年の6月26日ということで、今日が6月17日ですから、ほぼ2021年から数えると24年前、ほぼ24年前に始まったということになってます。でこれからそれまでにメドラインっていう、そもそもまだウェブの検索システムができる前に、文献情報を収納しているデータベースっていうのはもともとあったんですね。それがメドラインっていう名前でありました。でそれが1997年の6月26日にパブメドというウェブを経由して、Google と同じような感じで検索できるシステムとして公開されたということになります。ですので文献情報という意味でのデータベースの歴史、メドラインはもっと長いんですけれども、パブメドというオンラインのサービスはもう今回で24年目という形になっています。動画をお見せしたいと思うんですね。この1997年6月26日に初めてパブメドが正式に公開されたときに、デモンストレーションが行われたんですね。でその時の情報が動画で公開されていますので、ここで皆さんと少し共有できたらと思います。ではちょっと再生しますね。こんな感じです。All right, we're going to demonstrate this here, and they call this PubMed. I like that.これがもう一番最初に、当時のアルゴア副大統領ですけども、正式なパブメドの検索を行っているデモンストレーションの会場の様子になります。で、こちらに立っている方が当時の NCBI のセンター長のデビッド・リッドマンさんですね。ブラストを開発した教授者の一人ですけども、でここで、どうやって検索するのかってことを副大統領に紹介しています。でその時その副大統領はちょっと前にバスケットボールをしていて、なんかアキレス腱を痛めてしまったということなんで、このアキレス腱を痛めた時にどうすればいいのかっていう文献を探したいということで、今これをトライしている場面になっています。はい。ちょっと見てると、実際に検索を行って、今、こう検索系が出てるんですけども、もう少ししたらちょっとここに画面が出てくるかな。We recommend casting.
キャスティングというのは、パケース検査を覆う、なんか聞いたことですよね。あ、これですね。この文献がここで検索されたということで、これ読んでます。ということで、結構こういう和やかな雰囲気で一番最初にパブメドが使われたということで、これ最後まで見ると結構時間かかっちゃって、この辺で終わりにしたいと思うんですけども、こんな感じで、その大体的にパブメドというサービスがオフィシャルに公開された日、全米に広く行き渡るような形でニュースが流されたんですね。でちなみにこの時にその検索された文献というのはここにありまして、こんな感じになっていて、今でもパブメドで検索すると出てきます、はい、でこれを見るとこの最低限8週間はその、器具をアキレス腱につけておくことがいいですよということが書かれているというようなことをやって、いろいろとあそこで会話のキャッチボールをしながらこのサービスを提供している始まったところなんですね。でこの時に少しこの後ずっと見てると分かると思うんですけれども、結構重要なことをこの後は話してまして、で例えば途中やっぱりこのメディカルタームっていうのは専門的な用語がいっぱいありますので、この専門家じゃなくてもちゃんと検索できるようにすればするにはどうすればいいかっていうことが話題になったりとか、それからあとミススペルもありますので、スペルミスした場合でもちゃんとそれをカバーしてくれるようなサービスになっているといいねみたいなことをやり取りしてるんですね。でそれは、当時ではまだうまくいってなかったんですけど、実は今のパブメドはそういったことにちゃんと対応してまして、これから順番にご紹介していきますけども、そういった形でこの時に一番最初97年に発表された時からいろいろとこの検索についての話題っていうのはみんなが関心の持つような課題についてはちゃんと対応してサービスがどんどんと進化しているってことが分かります。はい。で、その文献の数についてなんですけれども、こちら見ていただくと、はい、このパブメドで検索可能になっている文献の数がどうやって変化してきたかっていうグラフになります。で、ここにその今ちょうど動画で見ていただいたセレモニーの写真がありますね。これだけ見るとちょっと会場の雰囲気とかこの白黒なんでよく分からなかったと思うんですけど、動画で見るといかに会場がああいう感じでこう和やかな感じで始まったかっていうことがお分かりいただけたかなと思います。でその97年の6月26日が正式のスタートの日だったんですけども、それに先立つ1996年から試験的に検索が可能になってたみたいなんですね。でその初めてインターネット経由でパブメドというものが登場してアクセスできるようになった時の文献の数っていうのがここに書いてありまして、検索対象が当時は1193万件程度で、でその年に追加されたのは45万件程度だったんですね。でそれでその後どうやって増えてるかっていうと、このグラフを見ていただくと、この左の軸にあるこの縦軸が検索対象となっている文献の数で、右側の軸縦軸がその年に何件文献が追加されたかというものになっています。で96年の当時はこういった数だったんですけども、それからどんどんとこう指数関数的に増えてまして、で、今はもう3300万件程度が検索対象に入っていて、で1年間に足された文献の数も今150万件ぐらいということで非常に増えています。ですのでますますこう自分に必要な文献を効率よく取得するっていうことが大事になってきているかなと思うところです。で実際どういったことが起きているかというと、こちらを見ていただくと、はい、6月17日本日ですね、本日何件あるかなって数えてみたんですけれども、そうすると3268万件ありました。でこれ昨日から比べるとどれぐらいかなって一応昨日も数えてみたんですが、そうするとだいたい4000件近く増えてたんですね、昨日から今日になるだけで。で本当に毎日毎日すごい数が増えてるってことが分かると思うんですけども、で、統計という意味では2020年去年ですね、はい、去年の発表分だけで、151万件追加されているということで、平均すると4137件追加されていたということになります。すごい多いですよね、びっくりします。でその検索対象となっている、ジャーナルの数はもう5200を超えているということです。でこの下のグラフなんですけれども、
これはどれぐらいそのパブメドで検索は行われているかというその検索の件数になっています。で、2013年から2020年まで毎年どれぐらいの数パブメドで検索が行われたかということが書かれています。で、最初のこの部分パブメドサーチズっていうのはトータルですよね。で、この下がウェブもしくはインタラクティブって書いてありますけど、これが皆さんが多分よくウェブブラウザー経由で何かキーワードを入れて検索してるっていうブラウザー経由の検索になりまして、で、この一番下のこのスクリプト EUTTs っていうのはプログラムですね。コンピューターのプログラムを使って機械的にパブメドにアクセスして検索結果を取得するっていうそういう方法がありますので、そのそれぞれどれぐらいの数の検索が行われたかということになります。ですのでこれがトータルで、この内訳がこちらとこちらになります。なのでこれとこれを足すとこの数になるというような形になってます。で、去年2020年には、合計1年間で33億回のパブメドの検索が行われたということなんですね。なので、366日去年はウルード氏だったので、なので、大体300日と考えても30億ですから1日、大体1000万件ぐらいですか。そうですよね、すごい数が検索されているわけですね。はい、でそのうち、大体10億がそういうウェブ経由ブラウザ経由で行われていて、でそのコンピューターのプログラム的なアクセスが22億件ということで、プログラムの方が多いんですね。やっぱりね、機械的にガーッとたくさん検索がされてるんだと思うんですけど、そういう意味で大体、33億件の、3分の1がウェブブラウザーの経由で、3分の2がコンピューターのアクセスという形になってます。でこの推移を見てみると、だんだんもちろん毎年毎年増えてるってことがよくわかりますね。でこちらもそのウェブ経由でもアクセスもだんだんと、一時少し下がったりはしてますけども、やはり去年はやっぱり一番今までの中でたくさんの検索がなされているということがわかります。はい、でこのパブメドの検索ウェブインターフェースなんですけども、ちょっと前から使っている方ならば気づいたと思うんですけど、2020年から大きく変わったんですよね。それまではこういった形の検索インターフェースだったので覚えている方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、去年の1月からこういう新しいデザインにガラッと変わっています。でこの変わったところで何が、もちろんデザインは変わったんですけど、デザインだけではなくて何を変えたのかっていうことがNCBI の方から発表されていまして、でそれを見てみるとこんなことが書いてあるんですね。この新しくなったパブメド、どういう目標を持って新しくしたかっていうことが書いてあります。で、ここにいくつか英語で書いてありますけども、これをよく見ると、デザインは綺麗になってますということだけではなくて、検索そのものもちゃんとそれまでよりもより利用者が欲しい情報をキーワード入れたらそれに対応してちゃんと出しますよっていうような努力がなされているですとか、検索のスピードも上がってますと。それからリライアブルということなんで、すぐに落ちたったりとか検索が途中で止まっちゃったりとかそういうことが起きないで、もう信頼性の高く信頼できる検索エンジンになってますよっていうことが書いてあります。で、最後にこう Be Loved って書いてあるんで、もうより今までも愛されていたとは思うんですけども、より利用者にとってとても愛されるものになると、皆さんに親しんでもとより多く使ってもらえるようにするってことを目標に掲げて、先ほどのこのデザインの新しい開発がなされたということが書かれていました。はい、それ でこれから、よりパブメドそのものの検索のについて説明をしていくんですけれども、ここに、これからたくさんこう QR コードが出てきます。でこの QR コードはここの URL とセットになってまして、ご自身でこのページを見てみたい、アクセスしていろいろと調べたいというときはこの辺を参考にしていただくといいかなと思っています。これをの文字を入れていただくのでも構いませんし、この QR コードをスマホ等でこうスキャンして、でそこにアクセスするとちょうどこのページに飛ぶようになってます。ですので資料を後から見直したりするときもこういったものがあると便利かなと思ってたくさんつけていますので、ぜひご利用ください。でこのパブメドのヘルプページなんですけども、このページに本当に詳しく丁寧に書いてありますので、これから私がこう説明する内容というのはほとんどここに書いてあるので、
まあ、これを見ればいいやと思っている方は見ていただいても構わないです。まあ、英語ですけれども、なんか英語で問題なくスラスラと読めますということであると、こちら読んでいただいた方が、まあ、より多くのことが書いてありますけれども、でも、まあ、せっかくなんで、これからちょっとね、数十分間はこうお付き合いいただいて、まあ、どういうことができるのかということを、お聞き、それして確認していただければいいかなと思っています。はい。で、サービスが新しくなったんですけども、その、関係で、最近はスマホを使ったパブメドの検索っていうのも非常に増えてるそうなんですね。ですので、デザインの方もウェブ、PC のウェブでブラウザーから検索をかけていったときと、最初にその、スマホからパブメドにアクセスするときの最初に出てくる画面の表示が変わってるんですね。で、このスマホで、検索すると、こういうデザイン、トップページになってます。でもちろんここに通常のそのウェブ PC のウェブブラウザーから入れるときと同じように検索キーワードを入れられるようにはなってるんですけども、それプラス、まあ、スマホだと入れにくいとかありますので、ここにトレンディングアーティクルということで直接そのクリックだけで今どういった文献が非常によくパブメドで検索されているのかっていうことが分かるようになってるんですね。ですので、まあ、ご自身の専門分野とはちょっと違ってるかもしれないですけども、今パブメドでよく検索されている文献ってどんなことだろうっていうのを知りたいというときは、この辺のトレンディングアーティクルズっていうのをちょっとチェックしていただくといいのかなと思います。はい、でこの、トレンディングアーティクルズなんですけども、これ実際、まあ、その時アクセスするとここで上位何件かを見ることができるんですけど、それが時系列的にどう変化していくかっていうことだけはここで見ることができないので、ちょっと定点観測をしてるんですけども、定点観測をするとこんな感じになってるんですね。でこれはちょっと細かいんですけれども、これが順位ですね。縦軸が順位で1位から始まって、これが10位までと。でこの一個一個の線がそのある特定の文献がどういう順位推移していったかってことで、この横軸が時間軸になってます。なのでこれがこっちからこっちに時間が過ぎていく中で、毎日毎日1回ずつ見ていくと、特定の文献が最初3位で出てきて、次に1位になって、こう2位になって4位になっていくっていうようなことがここに書かれています。でこれを見ていただくと分かると思うんですけど、やはり結構毎日毎日大きく変動してるんですね。なのでこの時に最もパブメドで検索された文献っていうのがこう1位1位ってきたけど、すぐにこう落ちていって、また次の文献が突然1位に来るっていうようなことがこうどんどん繰り返されているということが分かります。ということなので、まあトレンディングアーティクルズを見るときは、まさにその時の最も読まれているというか検索されている文献を知ることができるようになっていますので、お試しいただければと思います。で次がこれですね。はい。でパブメドの検索で、例えば、まあ、今とてもキーワードとしては非常に多いものになっていると思うんですけども、この SARS-CoV-2 というキーワードを入れたときにどんな結果になるかということを例にとりながらご説明していきたいと思います。はい、ここをクリックしますと、実際このキーワードを入れますと、まあ、こんな感じの結果が出てくると思うんですね。はい。で、この場合は、例えばここをクリックすると、ディスプレイオプションズということで、初期設定の場合、何もしないでパブメドに検索に行ってキーワードを入れて出てくると、ここが、ソーテッド場合のベストマッチってことになってるんですね。でベストマッチっていうのは何かと言いますと、このキーワードに最も、よく、このキーワードに最も合う文献が一番上に出てくるような順番で出してますっていうことになります。これその新しいこのデザインになる前のパブメドは、基本的にはこのキーワードにマッチする文献で一番新しいものから順番に並べたっていうことだったんですけれども、今はそれが初期設定はそれが変わって、その一番キーワードにマッチしている文献が一番トップに出るようになっています。これはここのオプションで切り替えることができまして、もし従来通り新しく最もこのキーワードにヒットする最新発表された文献を新しい順番に並べたいということであれば、ここをクリックすることでそういった並び方に変えることもできるようになっています。でさらにここにこう SARS-CoV-2 って入れましたけれども、この SARS-CoV-2 っていうキーワードが実際ヒットした文献のどこに使われているかっていうことが、こういう太字になって表示されてますよね。こういう形で検索結
果を見ると自分が入力したキーワードが文献の中にどうやって使われているかっていうことがなんとなくこう手に取って見ることができるようになってるんですね。ここをクリックしてより詳細のアブストラクトや著者名 のその他詳しい情報を見る前にこうザラーっとこうリストアップされている状態でだいたいその文献の中でキーワードがどのような文脈で使われているかっていうことが分かるようになっています。でこれ実はその去年の9月にやったアジャックスオンラインの時もこれご紹介したんですけども、その時はこの SARS-CoV-2 っていう文字の太字になっているだけではなくて、ちゃんとその本来の略語ではない正式名称の部分も展開されて太字になっていたんですけど、なぜか昨日私が試したところこうなってないんですよね。このシビアアキュートリスペタリーシンドロームコロナウイルス2っていうところもちゃんと太字になってたんですけど、それがなぜか太字にならなくなってしまったというちょっと残念な状態になってるんで、何が起きてるのかなとは思うんですけど、基本的には略語を入れてもちゃんと略語とその正式名称の両方が太字になっています。なのでこれはちょっと動作があまりにも数が多くなったからか分かんないんですけども、少しそういった不具合も起きてるみたいです。なぜかこの2だけが太くなってるんですよね。 SARS-CoV-2 のその手前の2っていうところが太くなっていて、ちょっと分かんないんですけど、はい。で他にあとここに何があるかっていうと、このセーブとか E メールとかセンドトゥーとかあって、これもその検索結果をまあ保存したり自分宛にメールで送ったりとかいろいろできるんですね。でさらにここログインって書いてありますけども、もしアカウントを持っていればここログインをすることでそういった文献のここで検索した情報や検索条件などいろんなものを保存しておいて、で後日それを利用してまた別の検索をしたりとか、それを使って今度自分宛にまた新しいのキーワードだけ後で説明するんですけども、キーワードをセットしておけば新しいそのキーワードでヒットした文献があると自分宛にメールが来るとか、そういった設定もできるようになっています。これは後で説明しますね。でそれからここにいろんなオプションがありまして、ここの最初はキーワードに最もマッチした文献が順番にざーっと出てくるんですけども、それをここでいろいろ条件をその場で変えることができるようになってまして、でここは今2000から2021っていうふうに出てますけども、これはこの文献が発表された年ですね、それを絞り込みたいときはここをザラザラっとこうスライドさせることで絞り込むことができるんですね。まあ、このキーワードの場合はほとんど2020年去年にから文献が大量に増えているので、あまりここを使う場面はないかもしれないんですけれども、より長く研究されている文献でここがバーッとたくさんこう出てたりするときには、その特定の年から年の間の文献だけに絞りたいっていうことが簡単にできるようになっています。でそれからここの辺 のボタンをクリックすることでアブストラクトだけが入っているもの、それとか、まあ、フリーで論文全文ですね、フリーフルテクストが読める文ものにするとかっていう条件で絞り込むこともできますし、まあ、いろんなこう条件で絞り込むことがここをクリックするだけでできるようになってます。こうクリックするとその場でここの結果が変わるんですよね、はい、これもご自身でお試しいただければと思います。で、まあ、ご存じの通りこの SARS-CoV-2 は去年登場したので、それ以前にまあ文献はないはずなんですけれども、なぜかこうヒットしてしまっているものがあるんですね。でこれは何だろうと思うわけです。でそれをちょっと調べてみたんですね。この条件をちょっと変えて、2000から2018年の間に SARS-CoV-2 でヒットしたのがなぜか12件もあるんです。なんでだろうと思ってこうちょっと調べてみると、例えばこんな感じですね。この SARS-CoV の後に2プライムとか来てて、ここでヒットしてしまったりとか、あとここの SARS-CoV、コロンで2とかっていうふうなところでまたヒットしてしまうっていうような形で、まあ、残念ながらその、文献検索エンジンの特性によるんですけども、こういうその中にはエラーも起きてしまっていて、自分のキーワード欲しい文献とはちょっと違った文献もヒットしてしまうこともあります。でもあとこの12件中こういう明らかにこれが原因でなってしまったんだなっていうのはこの2件しかなくて、あとの10件は何だったんだろうと思って見たんですけど、ちょっと分かんないんですよね。なぜか
ヒットしてしまってました。本当はその論文の書誌情報を見ると2020年とか2021年に発表されてるんですけども、どういうわけか2000年から2018年の条件でヒットしてしまってます。多分どっかその機械的に発表年を見てる部分のレコードが間違ってるのかなと思うんですけど、そういうことも起きてしまってます。やはりこう1日だけでも4000件も追加されているので、やっぱりどうしても完璧なものとはなってないんですよね。でもそれ全体から見れば全然そういったエラーは少ないので、まあ、基本的には本当に自分が欲しい情報がちゃんと取れるシステムになっていると思いますけれども、まあ、そういうこともありますよということを少し心に留めておいていただければと思います。で、実際にこの文献の情報というのは NCBI が提供してますけれども、もう本当に数が多いので出版社が直接 NCBI のデータベースに入れられるようなシステムになってるんですよね。なので出版社側でちょっと入力ミスがあったりしてもそのまま検索できちゃったりとかするので、これはその後日その辺をどんどん後から間違いが分かった場合は修正されていくんですね。なので今日たまたまこの検索結果で間違ったものが出ていたからといってずっとPubMedでその間違った情報が検索されるかというと、そういうわけではなくてちゃんとそれが修正されていくんですね、時とともに。なので必ずしもいつまで経っても間違った文献情報が検索されるということはないです、はい。でその中の1件目をこう選択してみると多分こういう表示になると思います。でこの、表示を見てみると、まあ、どういったジャーナルのこのよく見るその、リファレンス情報に載っている文献情報が書かれていて、でタイトルがあって、まあ、著者があったりとかアフィリエーションがあったりとか、こう一連のこう情報が流れています。でそれから右上に行くと、まあ、フルテキストリンクスって書いてあって、この文献がの実際オリジナルの文献を見たい場合はこちらに行ってくださいとか、あとはその PMC っていうこれからまた後でご説明しますけども、論文全文をアーカイブしているサービスで PMC がありますが、そこへのリンクがここにできています。でそんな結果でそれぞれ検索クリックするとこういう感じで飛んでいきまして、実際のそのジャーナルの、ページに飛んでいったりですとか、もう一つのこちらこの PMC ですね、 PMC の方の、該当するページに飛ぶことが行われるようになっています。はい。で次はこちらですね。で右上にこのサイトっていうクリックできる場所があります。でこのサイトっていうところをクリックするとこういう形で出てきまして、これをここでコピーってやるともうそのままご自身の論文でこの例えば文献をリファーしたいときはそれをここからコピーってやるだけで今度ペタッと貼るコピペできるようになってるんですね。でそれがさまざまなそのリファー、参考文献の書き方ってフォーマットが決まってますけども、ジャーナルによってそれもここで変えられるようになってるんですね。これは初期設定では NLM 形式っていう形でこれが出てますけど、ここをクリックすることでいろんな APA とかその他その文献ジャーナル側が提供しているその参考文献のフォーマットをいくつか選べるようになってますので、そこを選んで、でコピーするとそのままそれを自分の文献情報として貼り付けることができるようになっていたり、あとはこのダウンロードすることもできますので、複数文献についてサイテーション情報を一気に取りたいという時もこの情報を使うととても便利になっています。はい。それから、次はこちらですね。このフェイバレッツっていうボタンもありまして、でこれはクリックするとそのさっきの MyNCBIにログインしているとそこに記録されるんですね。でそうすると後でそのあこれいいなと思ってどんどんフェイバレットってところをポチポチクリックしておいて、後からまとめて自分が知りたかったものを順番に見ていくみたいなことができるようになっています。ここをクリックするとこんな感じで出るんですよね。 Item is already in favor。 あこれはだからもう2回目ですね。私1回目入れてでもう1回クリックしたんでこういうに出るんですけど、初めてクリックした時はここに、はい、入りましたよっていうのが出たりということで、このクリックすることによってここにいろんなそのアクションの結果のメッセージが表示されるようになっています。でそれからここに、まあ、Twitter のアイコンとか Facebook のアイコンとかありますけど、それぞれのそのサービス SNS にこの文献の情報をそのままペタッと貼り込むことができるようになっています。でこのフェイバレットに実際にクリックすると後で見るとこんな風になってるんですね。MyNCBI っていうところのダッシュボードみたいなのがあっ
って、でそこから順番に見ていくと、まあ、こういう形で先ほどクリックしたものがこう入ってます。これ私1件だけ入れたんでこんな風になってますけど、何件もこうフェイバレットって入れておくと、ここにザーッとリストが表示されるようなサービスになっています。はい、なんでこの This collection is private って書いてありますので、これ public、 make it public って書いてあるので、もしあれなんですね、自分でこういろいろとフェイバレットで集めていって、でそれがこうぜひもう皆さんにシェアしたいという時は、ここをクリックすることで自分がフェイバレットで集めた文献のリストを誰でも見られるような形にすることもできるということになっています。はい、でちょっとまたその先ほどの検索結果のこちらに戻って、もし今実際にやってる方が検索してこちらをご覧になっている方がいらっしゃったら、ここのページナビゲーションというところをご確認いただければと思います。ここにざーっといろいろとあるんですけど、これは何だろうっていうことがここにスライドでは書いてあります。はい、こんな感じですね。こう順番にタイトル、オーサーズ、アブストラクト、コンフリクト、オブインタレスト、センティメントなどなど、こういろいろとセクションで分かれてますけれども、その中で特に今回ご説明しようかなと思っているのがこのメッシュタームズなんですね。というのも、このメッシュタームを使うことでよりその検索が的確なものになるからなので、ぜひこれを今までもし利用されていなかったということであれば、このメッシュタームをぜひ活用して文献検索していただければと思っているので、こちらこれからより詳しくご説明したいと思っています。でこの文献については、このメッシュタームズって何があるかなって見るとこんな感じになってまして、何かと言いますと、この論文の中でどういった研究対象、課題などなど、こういうキーワードが語られているか、研究対象として記述されているかということをキーワードリストで書かれていますが、これがメッシュタームズなんですね。それからここにアスタリスクっていうのがついてますけど、このアスタリスクはこの論文の中で語られているさまざまな概念のうち、特に中心的に研究されたり議論されているものについてはこういうアスタリスクがついています。ですのでこの文献は、まあ、こういうドラッグセラピーとか COVID-19 のバイロロジーとか、いろいろヒューマンとかケミストリーとかっていうさまざまな情報について記述はしてるんですけど、特にこのバイロロジーとフィジオロジーについて研究している論文ですよってことが分かります。でこのメッシュタームっていうのは、これ人がつけてるんですね。実際にね、機械的に自動でついてるわけではなくて、論文全文を読んで、でこういうキーワードをチョイス、選択して、でこのアスタリスクもつけるということを人が行っています。ですので非常に信頼のおけるキーワードになっています。なのでこのメッシュタームズについてより詳しく説明したいと思います。はい、メッシュタームとは何でしょうか。概念階層関係を持つ統制語彙ということで、さっきご説明したキーワード、キーワードが全部でだいたい3万件ぐらいあるんです。でその3万件は毎年毎年もちろん研究というのは進展していきますから、新しく概念が出てきますので、もう毎年更新されてるんですね。で1年に1回更新されることが基本的に行われています。でさらに特別にそのあらかじめ用意したキーワードでは足りない事象が起きてしまったっていう時には、年の途中であっても急遽足されることはあるんですけれども、まあ、基本的には毎年毎年1年に1回更新されて、その時に適切な論文に対して研究課題を記述できるようなタームのセットが提供されています。でここに、概念階層関係って書いてありますけれども、これは何かと言いますと、その、まあ、メッシュタームっていうその言葉、キーワードなんですけど、キーワードの間にも概念的により抽象的なものからより詳しいものっていうものがあるんですけども、その関係をちゃんと定義されてるんですね。なのでより抽象的なキーワードからより特別なより専門的な概念までがだらーっとちゃんと全体的に定義された辞書になっています。で、これを先ほどご説明しましたけれども、実際に専門家がつけてますということですね。全部の3300万件のほとんどについてます。でそのつけてる方々っていうのは、そのメッシュをつけることだけが、まあ、基本的には専門なんですけど、その方々は最低限でもこう生物医学関係の学士以上の学位を持っている方々がいますということで、その方々が
確か、何人だっけ、結構な数なんですけども、専門の、スタッフが毎日毎日つけてますよということです。で、その結果、そのメッシュタームをうまく使うことで、目的の文献をちゃんと見つけることができるようになっています。ということで、このメッシュタームっていうのが、まさにこのメドラインという文献データベースの、非常に大きな特徴になっているんですね。他にも文献データベースというのはそのメドライン以外にもたくさんありますけれども、特にメドラインをもうとっても有用にしていて、メドラインたらしめているものという特徴としては、メッシュタームが全部ついているということなんですね。で、このメッシュタームというのはその、キーワードとして提供されているんですけれども、それ自体が自由にダウンロードして利用可能になってまして、でそれがそのセマンティックウェブっていうその技術的な研究対象がありますけども、そのセマンティックウェブっていうあの形に合うような形でその RDF による配布もなされているということで、メッシュターム自体をいろんな目的で再利用できるようにもなっています。で、2021年に新しく追加されたメッシュターム、なんだろうということで、非常にたくさんで追加されるんですね。大体300近くが毎年新しく追加されるんですけども、そのうちいくつかをここでご覧いただいてます。で、やはり今年登場したものはこの COVID-19 とか SARS-CoV-2 というものがあります。他にもバクテリアの、名前だけでもこんなたくさん新しく追加されてるんですね、2020年のメッシュタームに、これで生物種も新しくどんどん追加されています。で、そういった形で実際にでは本当に変わってんのかなっていうことを見てみると、先ほどご紹介した文献とはちょっと違って、去年のあのアジャックスオンラインの時にご紹介したこの SARS-CoV-2 に関するこの文献についていたメッシュタームとを同じこの文献に対して検索かけて、どんなメッシュタームが今ついているかっていうのを確認した結果なんですね。そうするとこのぴったり同じ文献であってもちゃんと先ほど追加された COVID-19 とか SARS-CoV-2 というのは足されてるんですね。ですので、この新しいメッシュタームが追加された後に発表された論文にその新しいメッシュタームがつくということではなくて、それまでの全ての文献にその必要なメッシュタームがあれば新しくつけられてるっていうシステムになってまして、非常にしっかりとしたサービスとして提供されてますので、昔の文献だからといって新しいメッシュタームがついてないんじゃないかということはないんですね。はい、ということが、これちょうどこの2つだけが、このあとは全部同じなんですよ。全部同じで、これだけがこう2つちゃんと追加されてるんですね。なので非常に何ていうのかな、こうレイバーインテンシブな作業がされていて素晴らしいですよね、メドラインって。で、その一方でなくなっていくメッシュタームもありまして、で、これ2020年の例なんですね。なぜかこう今年2021年ですよね。2021年のメッシュタームで2020年から削除されたものっていうのがどういうわけかこうサイトを探しても出てこなかったので、多分されてはいるんですけどちょっと分からなかったので、これ去年のなんですけど、これはだから2019年から2020年になった時に削除されたタームとしてはこういうものがありますということでご紹介しています。はい、なので、2020年から2021年になった時にももしかしたらいくつかのメッシュタームが使われなくなっているのかなと思いますけれども、ちょっとそれは分からないので、こちら一つ古いものになっています。はい、で、そういった方でメッシュタームのその階層どうなっているのかなっていうことはここのページに行くと実際に検索してその構造を確認することができるようになっています。ですのでこちらも少し試していただくといいかなと思います。それでこれのページなんですけども、ここに直接行くのでもいいですし、あとはこのパブメドのページからも飛べるようになってるんですね。はい、このパブメドのトップページのこの右下にこうメッシュデータベースっていうリンクがあるんですね。これお気づきになってましたか？これクリックするとここに飛ぶんですね、こんな感じで。はい、ですのでこれと先ほどのこのページデザインは全然違うんですけども、検索対象としているものは同じです。で、ここに、メッシュタームを入れると、その検索が、結果が得られますので、試してみましょう。こちらですね。で、こう、また同じ、先ほどのパブメドに入れたものと同じキーワードで、
SARS-CoV-2 というキーワードを入れてみます。でそうすると、まあ、それにヒットするメッシュタームのリストがわーっと出てきます。で、そのうちやっぱりトップに来るのは、このぴったり、イグザクトマッチしているものですよね。なので、これをクリックします。そうすると、はい、こんな感じで、ちょっとこれだと見にくいので、多分ご自身のお手元のブラウザーでご覧になった方がいいかなと思うんですけれども、この SARS-CoV-2 というメッシュタームについていろんな説明がされています。でその別名もたくさんですね、シノニム、同義語ですよね。同義語を通してこれだけたくさん入っています。全体として3万キーワードメッシュタームがありますとお伝えしましたけれども、それはこの同義語は入ってないですね。この、代表的な語として3万の概念が入ってますけれども、その他に同義語としてもこれだけたくさん入っているので、メッシュタームっていうその辞書自体の語彙数がもっともっとたくさんあるんですね、はい、でそういった形でこのどれを入れてもこの SARS-CoV-2 というメッシュタームがヒットするようになっています、はい、ということでこれが先ほど の動画の時に少し前振りでお伝えしましたけども、専門用語を入れるのは難しいとかいう時に、専門用語でなくても同義語であればちゃんとそのより適切な専門用語に寄り添ってヒットさせることができるようになっているんですね。でまたそれさらに後で説明しますけども、この、同義語のマッピングっていうのが自動的に裏でなされているんですね。それは後でもう一回確認いたします。でさらにこれがその階層構造なんですね。概念の階層構造で、この SARS-CoV-2 という概念っていうのはこれだけ上位概念があるですね、これがそれぞれ全部メッシュタームなんですけれども、最初に、これはオーガニズムカテゴリーってあって、その下にバイラシーズとあって、でその下に RNA バイラシーズとあってっていう形で、どんどんそのより抽象的な概念から詳細なより狭い特性ある特別な概念にどんどんだんだん絞り込まれていきますけど、こういった形で概念階層が全て定義されています。でこの概念階層が定義されていることで何が文献検索に役立っているかというと、この SARS-CoV-2 というキーワードでメッシュタームで検索したときは、このキーワードが入っているものだけがヒットしますけども、この上のコロナウイルスとか、その最寄り上の例えば RNA バイラスとかっていう形のメッシュタームで検索すると、この RNA バイラスの下にある概念すべてがついている、メッシュタームとしてついている文献すべてをヒットさせることもできるんですね。なので特殊なスペシフィックな概念が書かれている文献だけを検索したいときは、こういうより詳細なより具体的な概念をメッシュタームとして入れればいいんですけれども、もうちょっと広い概念で取りたいなっていうときはその上に行けばいいんですね。それを選択して検索かけると、それよりも下側についているメッシュタームがついている文献すべてを検索結果に入れることもできます。これも素晴らしいですよね。だから具体直接、例えば文献に RNA バイラシーズっていうメッシュタームがついていなくても、SARS-CoV-2 っていうメッシュタームがついている文献であれば全てヒットするようになるんですね。でそれを行うためのこう仕組みがサービスとしてここに提供されてまして、で例えば、これでこんな形でやると、これ今大きく切り替わってしまってますけど、この部分ですね。この部分を大きくしたのがここです。で、ここで例えばそのメッシュタームのこの SARS-CoV-2 っていうものがメインでアスタリスクを先ほどご説明しましたけども、この SARS-CoV-2 がアスタリスクがついているものだけに絞ってください。それからその SARS-CoV-2 の中でもドラッグエフェクトについて書かれているものにしてくださいみたいなことは、こうやってクリックしていくだけで条件を決めることができまして、でさらにこの下、今回はクリックしませんでしたけども、これをクリックすると、今まさに説明したその概念階層である上の概念を、ヒットさせた場合はその下の全部持ってくるって言いましたけども、そういうことをしたくないっていう場合もあると思うんですね。ある特殊のその本当に今自分が検索しているメッシュタームだけがついているもので、そのよりも下の概念のものは入れないでほしいっていう時は、ここをクリックするとそういった検索にもなります。そういったことをいろいろと自分の目的に合わせてクリックしていって、でここで Add Search Builder っていうところをクリックすると、ここにその条件にマッチしたPubMed の検索キーワードがここに自動的に入力されて、
で、このサーチパブメドっていうのと実際にその検索が行われます。でそれを行うとこういう、ここでこういうふうに入って、でそれを検索するとこういう結果になりますということですね。はい。ということで、これ、自分でもちろん書いてもいいんですけども、今みたいな形で画面で順番にこうクリックしていくだけで自動的にパブメドのサービスがキーワードを入れてくれて、でその検索も行ってくれます。で、さっきとちょっと違ってるのは何かというと、ここにメジャーとか入ってますけど、これ、この括弧の中に入っているものが、いろいろなその検索条件をいろいろ決められるキーワードになってるんですよね。で、今回はメッシュタームで、しかも、アスタリスクがついているものだけという形でやってるので、ここにメジャーって入っています。で、こういう形で、このメドライン、パウメドでメッシュタームを特定してから検索すると何が変わるかっていうと、先ほどその、このキーワードにマッチしている部分が太字になってましたけども、それが表示されなくなるんですね。っていうのも、当然これはメッシュタームで検索をしているので、そこをわざわざ表示させることが必要がないわけですよね。なので、ここはちゃんとタイトルと著者名やその他こういう基本的な最低限の書誌情報だけが表示されるようになっているということで、ちゃんとその辺の挙動が変わるようになっています。はい。これもご自身でご確認いただければなと思います。はい。で、さらに、ここにアドバンストっていうリンクがあるんですね。で、これをクリックしてみると、またいろいろとこのパブメドがどういうことを行っているか、裏で何を皆さんが知らないうちに何をしてたかということが分かるようになっています。で、これを見てみます。ですね。そうするとこういう表示がされるんです。そうすると、今までそうご自身がこう検索した履歴っていうのがちゃんと残ってます。で、それぞれこういうふうに検索しましたよとか、こういうふうに検索しましたねとか全部載っていて、でその時の時間と何件ヒットしたかっていうのが全部分かって、で、ここはクリックできるようになってまして、ここをクリックすると、この条件で検索した時の結果をもう一回見ることができますし、さらに、このディテールズっていうところをこうクリックすると、ここが開くんですね、パカッと。これをこう見ると、こんな感じになるんですね。それぞれこうクリックすると、この条件、ディテールズの内容が表示されます。で、これが、この先ほどちょっとまた前振りで言った、いかに、ちょっとしたキーワードであってもより適切な検索をするため の, 仕組みということになってまして、例えば一番最初に SARS 古物っていうキーワードだけ入れて検索しましたけど、実はそれをパブメドの中ではこういうふうに自動的に変換してるんですね。で、こういう検索キーワードを入れた時と同じような検索が実際に行われて、でそれで文献がそれに対してヒットしてます。ですので、なるべくそのユーザーがこれをキーワード入れたんならこういうことが知りたいんじゃないかってことをパブメドが意を組んで自動的に中でこういうことやってるんですね。で、それで検索結果に出てきますので、まず同意語であったりそういうことがあった場合は自動的にそれを他のキーワードであっても同じ意味であると書かれている論文であれば全部ヒットできるようになってます。で、それはこれもそうですし、これもそうなんですね。なので、もしキーワードを入れてパブメドで検索した結果があれって思ったときには、ちょっと今みたいにアドバンストっていうところをクリックして、ディテールズっていうところを見てみると、実際パブメドが何をしているかっていうことが分かりますので、もしそれが実はご自身の思っているものと違う解釈をされてしまっていたらば、それはここで変えることができるんですね。ですので、多分ほとんどの場合は別わざわざここを見ながら確認して違う条件にすることはないと思うんですけれども、もし何か変なことがあったりとか、実はパブメド何してんだろうっていうのをご興味あった場合は、ここのディテールズってところをクリックしてみるといいかなと思います。すごいいろいろと裏で動いていることがよくわかります。はい、で、さっきほどはその各括弧の中にメジャーって入れましたけど、入れられるものって本当にこんなにあるんですね。このサーチフィールドディスクリプションズ&タグスっていうのがあるんですけども、それぞれこの AD とか OL とか AID とかこういっぱいありますね。それぞれこれを入れ、この括弧の直前にダブルクォーテーションとかで何がしかのキーワードを入れてあげると、そのダブルクォーテーションで書かれている中のキーワードがこういう文脈ですよってことをパブメドのサービスに伝えることができて、それに合わせてちゃんとパブメドの検索エンジンがその挙動を変えて結果に反映させるようになってます。
で、これが例えばこの PMID って書いてますけど、だから13567とかっていう数字をキーワードに入れて、でその数字だけで検索すると本当にその数字が入ってる論文っていうことになってしまうんですけど、この数字の直後にこの PMID っていう書き括弧を入れると、あの数字の PMID の文献を探してくださいっていうあの意味になるんですね。ということで、そういう形です。もう本当にこうたくさんありますけど、一つ一つはこう説明できないぐらいありますけども、そういう形で挙動検索結果を変えることができるようになっています。で、先ほどのメジャーというのはこれですよね、はい、メッシュメジャートピックって書いてますけども、まさにそのアスタリスクがついているものってことですね。だからこのメジャーの直前にキーワードを入れると、そのキーワードがメッシュタームとして解釈されて、かつそれがアスタリスクがついている文献だけに絞って検索をするということが行われます。でもちろんこういうこと全部覚えるの大変ですから、ほとんど別にこれを覚えて入れなくちゃいけないっていうことがしないようにサービスが提供されているわけですね。例えばここを見ると、ここにこうクリックしたりするだけですけども、ここにクリックしたり、ここのバーを変えたりとかっていうことをしていると、実は裏側で それぞれこの辺がこう自動的にバーって書かれていくわけですね。でそういうことがここで DDS を見ると分かるようになっていて、さっきもその2000年から2018年にバーを変えてましたけども、あれはこういうふうな形で、DDS を見るとこういうふうな検索条件に変わってたんですね、実は。でこれがパブメドの検索ボックスに入れられて検索された結果と同じになっているということになっています。なのでこの辺見ながら、このキーワードを見て、あ、この条件で検索できるんだなと思ったら、実際にこれを使ってみてもいいですし、普段別にそんなことも考えないで結構いい結果が出てるんであれば、本当にここでこう全部やってくるだけでもいいと思うんですけども、実は裏ではこうなってますよということを少し心に留めておいていただけるといいかなと思います。次、 AND と OR と NOT、はい、これも使えるんですね。これは、まあ、検索エンジンをよくご存知の方だと大体まあ分かってるよっていう話かもしれませんけれども、キーワードを複数入れたときに、その複数のキーワードがどういう意味で検索されるのかっていうことを明示することもできます。で、まあ、AND っていうのはほとんど使うことはないんですね。っていうのも、実は普通にこの2つのキーワードをスペースを使って区切って入れれば、それはもう AND 条件っていうふうになるんで、わざわざ AND って書かなくても、スペース区切りでキーワードを入れていくと、そのスペース、キーワードすべてが含んでいる文献を探しなさいっていう意味になります。でもそうではなくて、それぞれ複数のキーワードを入れたときに、それのどれか一つでもいいから入ってるものが欲しいなったときには、この OR っていうのを入れるんですね。そうすると、複数のキーワードを OR で結ぶと、その結ばれたキーワードのどれか一つ以上、全てが入っててもいいですし、一つだけでもいいんですけども、どれか一つ以上が入っている文献を探してくださいっていう意味に変わります。でさらにこの NOT っていうのを使うと、今度はこの前のここでいう例だと SARS-CoV-2 というキーワードが入っている文献を探してください、ただしワクチンっていうキーワードが入っているものは除いてくださいっていう意味になるんですね。この NOT っていうと、その NOT の直後のキーワードは含まないものだけにしてくださいっていう条件に変わります。ですので、この辺も、もしご自身の文献探しているときに、あ、このキーワードはいるんだけど、これ入ってるのたくさん出ちゃってるけど、これはどかしたいなとかいうときには、こういう形で NOT を使うと、そのキーワードが入っている文献だけを除いて検索結果に反映させることができますので、ぜひお試しいただければと思います。でこれ気をつけなくてはいけないのは、すべてこの大文字で書かなくてはいけないんですね。小文字の NOT だ書いてしまうと、その NOT っていう文字が入っている文献を検索ってことになってしまうので、そこは注意してください。この AND OR NOT はすべて大文字だけで書く必要があります。でこれも実際にそれを入れて検索すると、またこの Advanced を使えば、実際それがどういうふうに解釈されたかっていうことが分かるようになってますので、これを見てみると、例えばですけども、先ほどは本当にキーワード一つしか入れてないんですけど、ちゃんとこの OR って入ってますよね。ここに OR とかこうやって入ってるわけですね。ちょっと AND とか NOT は普通にキーワード入れただけだとないのかなと思うんですけど、こんな感じでちゃんとその OR っていうキーワードは皆さんが普通にキーワード検索、パブメド検索をしているだけでも裏側では使われているということがわかると思います。で、こんな感じで、でこの中でも特にすごいのはこんな感じなんですね。
この SARS-CoV-2 で NOT ワクチンって入れるとさっきのディテールズがどう変わるかっていうところなんですね。そうするとこんな風に変わるんですね。もう人間ではわからない世界になってますよね。すごいことが起きてます。なのでこういうことが実際には文献検索の裏側では行われて、いかにこうご自身が欲しい情報を的確に取ってくるかってことに苦心したサービスとしてなっているかってことがお分かりいただけるかなと思います。で、次ですね。でさらにそうさっきのこのディテールズアドバンストを見るとここに点点点っていう3点リーダーがあったことに気づいたと思うんですけども、これをクリックすると何が起きるかなっていうとこういうのが出てくるんですね。でそうすると今度はまたアドクエリーとかデリートとかクリエイトアラートとかって出てきますけども、まあ、特にこのクリエイトアラートこれは何だろうって思うと、まあ、ちょっとお伝えしたようにこのキーワードの検索で新しい文献が出てきた場合はお知らせしてくれるっていうサービスなんですね。なのでもしここで MyNCBI にアカウントをお持ちの場合はこれを使うことができます。でここでクリックすると何が起きるかっていうとこんなページに飛んでいくんですね、はい、でこんな感じでその MyNCBI のアカウントって言うんですけど、実はこういういろいろな他の SNS などのサービスの ID を持ってさえいればこの MyNCBI のアカウントもすぐ作れるようになってます。今まではこのパブメドの NCBI のところで新しくアカウントを作って、でそのアカウントに基づいて今みたいなサービスが提供されていたんですけども、そのサービスはなくなってしまって、その代わりこういう他の SNS などのサービスを使ったログインだけに変わりますよってことがここに書かれてます。ですのでもし前々からもう MyNCBI のアカウントは持ってるよっていう方がいらして、でこのサービスのこう変える部分にまだ対応されていないようでしたら今のうちに対応されておくといいかなと思う。この辺のサービスからご自身どれか一つでもアカウント持っていればこれをクリックすることでご自身のアカウントを NCBI の MyNCBI に作ることができます。でこれ試しに初めて作る場合どうなるかっていうのをやってみるとこんな感じなんですね。はい、Create a new NCBI account って、ここ今僕の子が入れてるわけですけども、これで Continue ってやっていくと、こんな感じでいろいろと必要な情報を入れていきます。で、これがその、あれなんですね、さっきの Create Alert の部分で、まあ、名前、その Search の結果にこう名前を付けていくことができます。で、さらにその中に具体的な PubMed の検索キーワードをここに入れます。で、まあ、いろいろとこう条件があるので、まあ、マンスリーですかとか、ね、いつ送りますかとか、まあ、いろいろなその、配信の間隔とか何件そのメールの中に検索結果を含めるかといったような条件を加えてこうセーブってやるとそれが実際に有効になります。でこの私の場合こんな感じですね。こうやってくるんですね。 SARS-CoV-2 ワクチンっていうようなキーワードのアラートを作っておくとこんな感じでメールが来ます。はい、検索結果が出ましたよってことでこんな風に出てくるんですね。なのでもしこのサービスまだご利用になってなくて、あ、これはいいかもって思った方はぜひこのアカウントを作ってお試しいただけるといいかなと思います。ですか。でさらにここアドバンストクリエイトアラートやりましたね。次クリエイト RSS、 これはどうですかね。あまり RSS とかご存じない方の方がもう今は多いのかなと思うんですけど、ちょっと10年ぐらい前は、もうちょっと前ぐらいかな、すごい流行ってましたよね。何かしらこう、サイトでも、どこのブログでも、新しい情報が来ると、その情報は RSS でも配信されていて、その RSS リーダーっていうのがあって、その RSS リーダーっていうアプリを使ってると、そこにこう最新の情報がどんどんと流れ込むっていうことで、よく使われていたんですけど、どうですかね、最近あまり使われなくなったのかな。私はまだ使ってるんですけども、そんな感じでそういう RSS フィードっていうのをご自身のそのキーワードで作ることもできますよっていうことですね。でここで作っておくとこの、URL をご自身の RSS リーダーに登録しておく、そういうことをすれば、まあ、その RSS リーダーで読むとそのキーワードにマッチした結果っていうのが一覧がその RSS リーダーの中で表示されるようになります。はい、ということでもう様々な方法で検索結果を知らせることができると。
パブメドはいろいろと一番最初の1997年の時とはもうだいぶ変わってるんですよね。あの時は本当にウェブブラウザーで検索しその結果をその場で見るだけでしたけど、それから基本的にはですね、あのでコピペとかはできましたけど、こういう最新の SNS に対応したようなあの様々なサービスがどんどんと付加価値として追加されて、付加サービスとして追加されています。はい、でちょっとあのメッシュの説明もしてたんで、ちょっと一旦メッシュに戻るんですけど、メッシュに関連するサービスとしてメッシュオンデマンドっていうのがあるんですね。これ何かなと思うんですけど、これ使い方によっては非常に便利なんです。というのも、これはもう実際にここに文字列を入れた後のスクリーンショットなんですが、このページにアクセスすると、ここが何もない普通の四角いスペースになってまして、でそこにあの何でもいいんですけど、英語の文章を入れますよね。でコピペすると、コピペしてあのサーチってクリックすると、そのご自身が入力したこの文章の中にメッシュタームに該当する部分があれば、自動的にそこをハイライトしてくれるんですね。で、そのハイライトした結果がここにザーッと出ます。ですので、最初に何かしらご自身で、まあ、文献に限らずなんですけど、何でもウェブ上の、記事、ブログの記事でも何でもいいんですけど、その辺は一部をガッとコピペして、ここに貼って、サーチってやると、その中にどういったメドラインで検索できるメッシュタームがあるかってことが一気に分かるようになってます。で、さらにそれに合わせて、ここにあるさまざまなそのメッシュタームにヒットしたキーワードを元にしたあの検索も行われていて、これにマッチしていると思われる、あの君の、興味ある文献はこれじゃないのってこともちゃんと教えてくれるんですね。こんな感じで、ここに入れたこのメッシュターム、ヒットしたメッシュタームが入っている最も、近いと思われる文献のリストがこう出てきます。ですので、そういった形で、まあ、ブログ、先ほどお伝えしたようなこのブログの記事などに近い、パブメドに入っている論文のリストが欲しいというときに、こういうのを使うといいかなと思います、ね。参考文献を見つけたりとか、より詳しい情報を文献から知りたいというときに、このメッシュオンデマンドを使ってみるといいんじゃないかなと思います。はい、これもここに URL がありますし、ここに QR コードありますから、簡単ですね。ピッとやれば、すぐにアクセスできるようになっています。で、さらに、先ほど来こう、パウェの検索結果を見ていくと、ここにこう、なんかこう出てましたよね。これなんだろうって思うわけですよね。はい、これ、ちょっと見てみたいと思います。さあ、なんでしょう。こんな感じです。ここをクリックすると、こういうページに飛ぶんですね。で、これは何かと言いますと、この特にそのクリニカルクエリーズっていうことで、これまでは、ここでは本当にこういうキーワードにマッチした文献のリストが出てきましたけども、さらに一歩進んで、そのキーワードにマッチしながら、かつ、このトリートメントならトリートメントっていう、サブジェクト、題目、なんていうの、テーマに合った論文のリストを返してくれるっていうサービスなんですね。なので、キーワードにマッチしてる論文のうち、さらにその、医療従事者の方など、そのより詳しいその自分のトリートメント、まあ、どうすればこの COVID-19 に対して適応して患者さんにどういったことができるかっていうことを調べたいっていうときには、こういうものを使えるようになってます。で、これも、まあ、こういう特別な検索なんですけども、内容としては非常に複雑なパブメド検索をしているので、こういう感じでトリートメント他にもいろいろなテーマで検索ができるんですが、その裏側っていうものを見ると、もうちょい行きますね。これなんですね。こんな感じになっていて、もうこれも本当に人間の世界、人間が知ることができる世界を超えているような複雑なクエリーが裏で動いています。で、こういったことが行われて、先ほどのテーマに合わせた文献を的確に見つけてくれるというサービスになっています。で、これ、こういうすごい複雑なクエリーがどうやって作られているかといいますと、それ自体はちゃんと研究されているんですね。で、こういうテーマに沿ったカテゴリーです。ここにカテゴリーと書かれてますけども、このカテゴリーに合わせた文献をマッチさせるためのキーワードリストをどう作れば、よりそのカテゴリーにマッチした文献が
トップに出てくるかっていうことを、ちゃんと研究されて、でそれも論文になってます。でそういったものをここのヘルプページを見ると書かれてますので、もしそちらのどういった裏側でどういった研究がされているかということに興味ある方はそれを参照していただければと思うんですけども、そういうちゃんと研究に裏打ちされた結果として、こういうPubMedの検索キーワードの構成がなされています。でそういった形で信頼できる文献検索が行われるようなサービスになっています。ですのであらかじめご自身で本当にあれやこれやどうすればより自分が欲しい文献にたどり着けんだろうということで、ここのキーワードをぐちゃぐちゃやるっていうことをなるべくしなくても、本当にご自身が本当に必要としている文献をすぐに見つけることができるっていうことができるように、さまざまな手段が提供されているんですね。でそれと同じことは実はこのパブメドのトップページからもいけて、ここにクリニカルクエイズってあるんですね。さっきはここにメッシュデータベースってありましたけど、ここにもクリニカルクエリーズとあって、でこれをクリックすると本当に同じページに飛ぶんです。でここは本当に今本当に COVID-19 について世界で大変なことになってしまっているので、特別にこれだけ用意されているんですね。でこれは COVID-19 がまだ出てくる2019年以前の場合はこれだけだったんですね。このクリニカルスタディカテゴリーズ でここにセラピーとかブロードとかいろいろこういくつかの条件を示して、ここですよね、こういうことで検索をかけるっていうサービスになってました。ですのでここに疾患名などを入れて、でその疾患に対するセラピーとかクリニカルプレディクションガイドとかっていうことをに関連する文献を探したいという時にここを使ってたんですけども、今は本当に COVID-19 になんとかどんどんと医療の、ね、対応がなされなくてはいけないっていうことなので、こちらに特別なこうセクションが設けられていて、とにかく COVID-19 に関連する文献を的確に早く見つけたいということが優先されますから、ここにできているということが分かります。はい、ということでこんな感じのクリニカルクイズも使えます。これらが本当に全部無料で使われるっていうのは本当に素晴らしいですよね。はい、で次ここです。一番最初の頃にメッシュは全てデータをダウンロード可能と言いましたけれども、それがこのページでできるようになってます。でこれもここに URL が貼っています。でこんないろんなフォーマットでできるんですね。 XML、ASCII、MARC、21、RDF で、この RDF っていうのは先ほど少しお伝えしたセマンティックウェブに関連する情報を表現するための形式になっています。でこれを、で他にその部分についてはこんなサービスになっていて、その場でその RDF っていうデータに対して検索をすることができます。でここに行くとメッシュタームをスパークルっていうその RDF のデータを検索するための問い合わせ言語があるんですけども、そのスパークルっていう問い合わせ言語を使ってメッシュタームを検索することができるようになっています。でこれを使うと例えばどんなことができるかっていうのもちゃんとサンプルクエリーズってことで書かれてますので、ここをクリックしてもらえると分かるんですけど、これ使うと何ができるのっていうのはここにザーッと書いてあります。で例えば一つその中の例を見ると、リトリーバーリストオブプレディケイツインメッシュ RDF とか、あとこれはリトリーバーリストオブディスクリプションザットはノーロンガーアクティブインカレントメッシュアンドウェンゼイはラストアクティブって書いてあって、何かというと過去のメッシュタームの中で使われていて今はもう使われなくなってしまったものは何ですか、でしかもそれはいつまで使われてましたかっていうことを検索できるようになってるんですね。それを見るの検索を実行するとこんな感じで書かれています。こういうメッシュタームがあって、で今はもう使われてなくて2016年まで使われてましたよっていうことがこう分かるんですね。はい、ってなこともできるサービスです。はい、この辺はちょっと専門的なので、一般的に文献を探すっていう目的とはちょっと外れてくると思うんですけども、もしメッシュタームってものにご興味があっていろいろと調べたいという時はこういうサービスも使ってみるといいかなと思います。はい、でちょっとパブメド検索の注意ということで少しまとめてます。キーワード自体には大文字小文字の違いはないので、大文字入れても小文字入れても同じ検索結果になります。で先ほどその自動的にいろんな解釈がなされてメッシュタームがついたりとかしてましたけども、そういうことを全く行いたくないっていう時はこの二重引用符を使うんですね。でそれを
もちろんここで書かれているように複合語とも書いてありますけども、なんか1単語ではなくて複数の単語を、その複数の単語の並びとして検索したいときも二重引用符を使います。ただし、まあ、これ後でちょっと触れますけども、その二重引用符の中に入れている複数の単語の並びにマッチするあのパブメドの辞書っていうのがあるんですけど、その辞書がないとうまく検索はなされないので、そこはちょっと注意するポイントになってます。でさらにちょっとメドラインとパブメドっていう話を少ししてて、実は何だろうって思う方もいらっしゃると思うんですが、実はそのパブメドが検索できる対象っていうのは文献データベースのメドラインだけではないんですね。なの でメドラインっていう文献データベースに入っている限りは、そのメドラインには全ての文献情報にメッシュタームがついてるんですけども、パブメドが検索する対象でメドラインではない文献についてはメッシュタームがついてませんということがあるので、ちょっとそこも、まあ、あの知っておいていただけるといいかなと思います。であのお伝えしましたけども、文献一つ一つにメッシュタームをつけているのは人間なので、あの発表されたら直ちにつくわけではないんですね。やはりここで作業してますから、あの発表された直後にはまだメッシュタームはついてないんですね。だいたい、まあ、2、3ヶ月程度かかってます。ですのでメッシュタームを使って検索するとより的確な検索結果にはなりますけれども、その代わり本当にまさに例えば昨日とか一昨日とかに発表された文献っていうのはヒットしない可能性が高いので、それは注意するポイントになります。はい。でその二重引用符に囲われた複合語がうまくいかなかった例がこれなんですね。これまたあのアドバンストのディテールズを見ると、そういうことがうまくいかなかったっていうことが分かるようになっていて、例えばここに using link to open っていうのをあの二重引用符に囲って、でこの TIAB って書いてあるのはタイトルもしくはアブストラクトにこの複合語が入っているものを検索してくださいっていう意味になるんですけども、それを検索するとこれは見つかりませんでしたよって書いて出てくるんですね。でその代わりでも見つからなかったからといってゼロ件では出さなくて、あのこの二重引用符を取った形での検索に変わりましたってことが書いてあるんですね。なんであのクォーテッドフレーズが見つかりませんでしたので、こういう形にクエリを変えて検索をしましたってことで、あの検索結果としてはこれの結果が出るっていうことが行われます。はい。ということはあのまたあの検索して二重引用符使ったりして、その自分が思ってるフレーズを探したんだけどうまくヒットしなかったなっていう時は、同じようにこのアドバンストのディテールズを見て確認してください。そうするとこういう形でちゃんと何が起こったかっていうことが分かるようになっています。で、それからこれですね。でこれがさらに、先ほどのアドバンストっていうところをの上のところ、今まで全然下ばっかりそのディテールのところばっかり見ていたんですけど、実は上の方にこういう部分があるんですね。このサーチビルダーっていうのがあって、でそこに行ってこの show index っていうところのクリックできる場所があります。それを見るとパブメドの中にどういうその索引が入ってるか、辞書が入ってるかっていうのが分かるんですね。パブメドが使っている辞書の中の見出し語一覧が見えます。で例えばリンクとオープンって入れると、リンクとオープンっていうキーワード、あの作品付けされている文献は102件ありますよっていうのが分かるようになってね。でここにリンクとオープンデータっていうあの3つ の複合語として辞書あの作品に入っていて、それが検索される文献は70件ありますよってことが分かるようになります。でのでこのままだとあの件数が分かるんですが、さらにこんな感じで using link to open って入れると、 using link to open っていう複合語としての辞書はないので、ここにはそれが出てこないんですね。小インデックスって押しても using link to open っていうのは出てこないで、ちょっとそれに近い別のこういう索引語が出てきます。で多分君が思ってるのこっちじゃないのっていうのを自動的に言ってんですね。 using link to open ってないけど、もしかしたら using liquid じゃないのっていうふうに言ってくれて、それだったら2件あるよみたいなことをあのパウメドが教えてくれます。でもしそれがそのスペルミスであって本当にこっちに変えたいならば、これをクリックするとちゃんとそれに合わせた検索も行われるようになっています。で、ミススペルか本当にやりたくてヒットしないかっていうことはここで確認することができます。でまたこれですけど、これはその先ほどお伝えしたそのメドラインには入っていないけれどもパブメドでは検索できる文献の例になっています。なのでここにはメッシュタブがついてません。これヒッグス粒子 の
本当に物理の話なんですけどもね、この物理学の文献であってもちゃんとパブメドでは検索できるんですね。ただご想像の通り、ライフサイエンスやバイオメディカルではないのでメドラインには入ってなくて、名称タームはついてません、はい、という例になっていて、それを確認するとここに書いてあるんですね。パブメドノットメドラインって書いてあります。このフォーマットは見たいときは、この検索結果にディスプレイオプションってあったんですけど、そのディスプレイオプションっていうところをクリックしてメドラインっていうフォーマットを選択すると、この形式で文献情報を見ることができます。そうするとここにこうステータススタットって書いてこれが見えますので、あ、これはメッシュタームがついてないのになんか古い論文でなんだろうと思ったときはこういうのを見てみると、あ、なんだやっぱりメドラインには入ってないからかっていうのを確認できます。まあ、これはさすがにタイトルからしてないだろうって分かると思うんですけど、もしよく分かんなくてなんでかなと思ったときはこういう形で確認もできます。で、それからあとまだありますよ、ワイルドカードっていうのも使います。これ SARS-CoV-2 のワクチンのこの N の後にアスタリスクつけてますけど、これをつけると何が行われるかっていうと、この2語目のこの単語ワクチンの N までの後に何が来てもいいですね、その何が来てもいい単語すべてにヒットします。なので例えばこのワクチンとかワクチンズとかワクシネイテッドとかワクシネーションとか全部そのここが語感になっていて、ここから始まるこの後はどんな文字が来ても一つの単語として書かれているものであれば全てがヒットして、それが入っている論文のリストがパブメドの検索結果に出てきます、はい、これも使い方によっては非常に便利だと思うんですね。この辺全部知りたいっていう時にはこれ一個一個入れな、このオアで結ばなくてもここにアスタリスク一つ書くだけで全てがこう展開されてパブメドの検索結果に反映されます。で、ただこの語感の部分は4文字、最低4文字以上でちゃんと動きません。で、あとこういう形になっているのでメッシュタームへの自動マッピングは行われないので、先ほどのディテールズを見るとここは勝手にわーってオアのつながったようなメッシュタームがついたりとかっていうああいう展開はなされません。その代わりこういう展開は行われますということですね。で、さらにパブメドの場合はこのアスタリスクを書いたキーワード、検索語は複数入れる場合はその最後になってないといけないみたいです。なのでこのアスタリスクを入れた後にまたスペースでまた別の単語を入れたりとかっていうことはできないみたいですので、ここは注意してください。なのでアスタリスクを入れたものがこう複数並べるってこともできないということになります。で、その後ですね、さらにちょっとまた少し戻りますけれども、ずっとその右側のページナビゲーションっていうところを見ていくと、一番下に何があったかなっていうのをちょっと思い出していただきます。これですね、このずっといくとこのリンクアウトってありますね。リンクアウトモアリソースってありますけど、これに行くと何があるかというのをここでご紹介します。また戻ってここですね、こんな感じになってます。で、ここにヨーロッパパブメドセントラルとネイチャーパブリッシンググループパブメドセントラルってありまして、でこれまでこのパブメドセントラルとネイチャーパブリッシンググループの2つは右上にもリンクがあったのですでにご紹介しました。で、あとパブメドヨーロッパパブメドセントラルっていうのがあるんで、これは何だろうっていうのを後でご紹介します。はい、で、まずはパブメドセントラルの方からご紹介しますね。こんな感じで、フルテキスト全文、論文全文をアーカイブしているデータベースになります。で、それのページに行くとこんな感じですので、はい、もしご興味ある方はここアクセスしてください。使われた方もいらっしゃるかな。で、ここ現時点でだいたい700万の全論文全文がここにアーカイブされていますということですね。で、これは何だろうってことを簡単にご紹介いたします。で、これはですね、アメリカの法律でその生物医学系の文献というものは全てその国、この米国医学図書館というナショナルライブラリーメディスンが保存しておかなくてはいけないというふうに定められているみたいなんですね。で、それでもちろん書籍というか紙の媒体として発表されている論文ジャーナルは全部図書館に行くとアーカイブされているんですけれども、それと合わせて
デジタル的な形でも保存しましょうということで、その、物理的な紙媒体のジャーナルに合わせてそれのデジタル版を保存するためにこのPubMed Centralというものが作られていると説明されています。なんで、日本でその国会図書館とかと同じですよね。国会図書館は全ての書籍を保存していますけど、それのデジタル版と。それがのアメリカでいうと、それが医学系でいうと、この米国医学図書館というのがあって、そこで全て保存していると。その中にPubMed Centralが入っています。で、このサービスは2000年にPRONASとCELを収集して始まったんですね。最初はこのデジタルはこの2紙だけだったんです。それがこの21年間の間に、どんどんと増えていって、今はその1700年代に発表された論文を含む700万件程度が収められています。すごいですね。1700年時代のその論文はもちろんデジタルでは発表されてませんのでスキャンしてるんですよね。でここに書いてある通り、出版社や学会などから直接寄託された論文のほかに NIH の研究資金を利用して得られた研究成果を著者自ら寄託する論文や古い論文をスキャンして得られたものも含まれていますということで、例えばその、論文全文が全て読めるので、もちろんオープンアクセスジャーナルであればそのまま入りますし、ネイチャーとかサイエンスみたいにオープンアクセスではない論文もたくさんあるんですが、その場合は、その論文を書いている著者がその論文の成果を出すためにここで書かれたようなその NIH の研究資金を使っていた場合は、ちゃんとそこに著者自らが PMC に帰宅しなくてはいけないっていう、このちゃんと指示がなされてるんですよね。でそれに従って著者が自分のネイチャーとか載っている論文と内容が同じものをここにアップロードするっていうことが行われています。でもちろんそういうわけで、その全文論文全文がフリーで全部読めるんですけども、だからといってそこにある論文が全てその著作権フリーというわけではないので、ダウンロードしてそれを再配布するとかっていうことには当然制限がかかるものもありますので、ご注意いただければと思います。でこのページに行くとこういう説明もなされてまして、これはちょっと2020年のデータなので、少し去年の3月ですね、古いんですけれども、当時は6ミリオンなので600万件ぐらい入っていて、そのうちの 64% がそのあれですね、自動的にオープンアクセスジャーナル等から寄託されたものになっていて、で 12% が今お伝えしたような著者自らアップロードするタイプのオーサーマニュースクリプツが 12% で、で残りの 22% がその古い文献をデジタルスキャンして読めるようにしているというものになります。なので結構その1800年代1700年代のものも含めて、すごい古い論文っていうのがこれだけ 22%137万文献入ってるんですよね。なので結構その名著とか言われてる論文ももしかしたら入ってるかもしれないので、ちょっとご興味ある方は検索して見つけてみるといいかなと思います。はい、というのが PMC で、でここへのアクセスもどんどんやはり増えてまして、こんな感じになってるんですね。で2013年から順番にこう見てますけども、平日の平均ユニークアクセス数 と、論文検索可能というか PMC に寄託されているアーカイブされている論文 の、 数がこれだけどんどん増えていますということですね。なので、一番新しいのは700万件でしたけども、2020年 の、 米国会計年度 の、 時点では647万件だったということですね。で毎日毎日これだけのアクセスが来ていて、最近は340万件1日に来てるということで、非常に多く使われているサービスになってます。で実はその、先ほどお伝えしたようにPubMedで検索すると、そのまますぐにクリック1回でここに飛んできますので、PubMed 検索結果して、PubMed 検索をして結果欲しい論文にたどり着いて、論文全部見たいなと思って、そのままクリックしてこっちに来るっていう利用者も非常に多いんではないかなと思っています。で論文全文なので検索条件もいろいろと詳しく設定できるようになってまして、この PMC の検索ボックスの下のアドバンストをクリックするとこういうのが出てくるんですね。これPubMedではなくてこの PMC の方のアドバンストです。そうするとこういうことでいろんな条件が出てくるんです。本当にね、アブストラクトの中のテキストだけにしてくださいとか、
このアクナレッジだけで検索とかっていうのもできるんですね。でこれを検索すると例えば私の所属している DBCS みたいなところでは DBCS のにアクナレッジがある文献はどれかなみたいな検索もこれでできるようになってます。あとまあアフィリエーションとかオールフィールドとか、ね、オーサーとか、まあ、この辺はまあパブメドでも同じものですけども、あとはボディですよね。これが論文の本文の方ですね。あとはフィギュアのキャプションとかでもできますし、あとはグラントナンバーとか、うん、そうですね。あといろいろそういう形で非常に、あとメソッドのキータームズでも検索できます。これやっぱりフル、論文の全文がないとできないですよね。そういう形で論文の全文だからこそ条件かける条件もアドバンスト検索では設定条件に付け加えることができるようになっています。はい。で、PMC インターナショナルっていうのがありまして、これと先ほどのヨーロッパや PMC がつながってくるんですけども、PMC 自体は先ほどお伝えしたようにこのアメリカ合衆国の法律に基づいて文献を収集してますけれども。同じように米国外の組織が研究資金を提供した研究成果に対しては PMC と同じように誰でも自由に論文全文にアクセスできるといいですよねっていうことで国際体制を作ろうとしています。まあ、現時点では結果的にはそのヨーロッパ PMC しかないんですけども、ヨーロッパの研究助成金提供組織と協力してこう作られてるんですね。もともとヨーロッパ PMC というのはご存知の方もいらっしゃるかもしれないですけど、英国のウェルカムトラスト財団と始めたイギリス版の PMC、UKPMC を発展させたものなんですね。で2007年に始まってますが、2012年にヨーロピアンリサーチカウンシルだとかウェルカムトラスト財団などに加えて一緒に参加して UK だけではなくてヨーロッパ PMC として始まっています。でそれがこんな感じになってまして、ヨーロッパ PMC のホームページになってます。で現在そこに行くとどういう論文が入ってるかと言いますと、これだけなんですね。アブストラクトで3890万件で、その中には3300万件のパブメドがすっぽり入ってまして、それ以外にもいくつかそれに論文、それ以外の文献情報もアブストラクトで入って検索できるようになっています。でそのうち論文全文が読めるのは700万件ということで、これはもうアメリカの PMC と同じになってるんですね。アメリカので読める PMC と同じ情報がヨーロッパの PMC でも読めるようになってます。他に書籍や文章、それからプレプリントも検索対象になっています。で、特徴としてはこんな形で、そのパブメドはパブメド、PMC は PMC でそれぞれ別々なので、検索するときにこの両方同時には検索できないけれども、ヨーロッパの PMC だとアブストラクトも全文もいろんな種類の他のものをひっくるめて全部一発でいろいろ検索できるっていうのが特徴になってます。でその代わりなんですけども、メッシュはアメリカの NLM が提供してますので、ヨーロッパ PMC にはメッシュは入ってませんので、メッシュでの検索はできないです。だからこんな感じで検索結果としては同じようにこう検索のキーワードが含まれている部分がちゃんとボールド体の表示になって、太字になってどこで使われているかっていうことは分かります。ただここにちょっとアブストラクト の抜粋部分はないんですよね。タイトルに入っているところにヒットしますけれども、でこちらの、ヨーロッパ PMC もいろいろと検索条件を作ることができまして、こんな感じになってますね。これもほとんどパブメドと変わらないんですけれども、唯一違うといえば、ノットがマイナスになってるぐらいですかね。ここですね。これですね。パブメドでノットっていうのを使うときと同じことをしたい場合は、マイナスを直前につけると、その部分だけを取り除いた検索結果になります。でそれからアスタリスクも使えるんですけども、ヨーロッパ PMC の場合は最後じゃなくてもいいらしいですね。このこっちのマイクロチューブのアスタリスクの後にディジーズって書いてもいいらしくて、これは逆にしてもどっちでもちゃんと検索ができるみたいです。で、そんなぐらいかな、違いは。あとはこの二重引用符で検索すると、このフレーズとして検索ができるんですけれども、
まあ、この品質語である「あ」とか「and」とか「in」とかっていうような文字がこのフレーズの中に入っているとそれはうまくいかないというようなことも書かれていました。のでまあその辺はちょっと注意なんですけれども、まあ、基本的には同じようにパブメドやパブメドセントラル PMC と同じような検索条件でいろいろ文献を検索できます。はい。で、実際に、やってみますとこんな感じになりますというとこんな感じですね。アドバンストサーチもできまして、ジャーナルのここにの名前を入れたりですとかオーサー名を入れたりとか、まあ、同じような条件ですね。これもずっと下まで続いてるんですけどいろんな条件で、検索ができています。はい。で、あとはこれですね、これがそのメッシュの代わりにヨーロッパ PMC ならではのサービスになってます。何かと言います と、まあ、こういう検索結果として文献のアブストラクトとか本文が表示されますけれども、それに対してこの右側にサイライトアノテーションズっていう、 こう表示が出されてるんですね。ボックスが出てきます。でこれを何かというと、ここにこうジーンオントロジーとかジーンズプロテインズとか書いてありますけども、この辺をこうクリックしていくとそれに該当するキーワード文字がこっちの本文の本文やアブストラクトにある場合はそこがハイライトされるんですね。なので例えばジーンオントロジーの、まあ、ここ全部あのクリックしてますけども、例えばイミュンレスポンスっていうところだけをクリックしたりするとこのイミュンレスポンスが3件あったってことなんで、イミュンレスポンスっていう記述がこの左側の検索結果の中に出てきていて、ハイライトされているということが分かります。ということで、そのメッシュの代わりにさまざまなこういうあのジーンオントロジーなジーンオントロジーのキーワードにヒットさせることができるということがパブメドセントラルではなくてヨーロッパ PMC の特徴になっています。ただ、そのもあの論文の著作権などの関係でこういうことをできないものもあるらしいので、全て のヨーロッパ PMC の検索結果がこれできるわけではないみたいなんですね。なんですけども、まあ、それが特にまあオープンアクセスジャーナル等であれば問題なく検索結果にハイライトを付け加えることができるということになっています。はい。ということで一通り、パブメドとそれに関連する情報をご紹介をしてきました。以上です。はい、ありがとうございました。